こちらは頼んだぞ。ああ、任せてくれ。そっちもしくじるなよ。誰に言っている。ニコリスとナーギャは連れて行くが、本当に大丈夫だ。ああ、こちらはこちらで手駒はある。気にしないでくれ。わかった。ならば、ブーンを祈る。王子、敵戦艦が上陸を開始しております。わかった。こちらも出るぞ。奴らを排除する。はい、わかりました。俺は王子。間違いであってくれればと思いましたが、報告が正しかったようですね。まさか闇に洗脳されてしまうとは。だから一人で行かせるなど反対だったのだ。私も同じですよ。しかしどうやら先の戦いで行方不明になった者たちも洗脳を受けて操られているようですね。なんとか目を覚ますことができればいいが。なんとかやってみましょう。